10年目だって言ったな。シックスフォーだよ。193cm だろ。193cm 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 だろ。193
ないけど、なんか直立で見たけど、俳優でもないよな。俳優でも絶対に。190センチの人たちはみんなセブンツーとかセブンフォーとか、意外とシックスエイトになってるし、シックスエイトは100キロあるの。その100キロある人でさ、シックスエイト。普通の日本人ぐらいの170センチぐらいのやつが、俳優でもって、あの波に乗れるわけねえから。もっと乗れたら、乗りたいよ、本当に。日本人のプロサーバーが、シックスフォー、190センチ、193センチ以下の波で、相手で、サーブゴールに乗れるから、大したことないと思う。ないよ、絶対。だから今日はね、今日は130時間を超えたら、みんなで、あの、何ていうのか、日本のテンプルサーバーにする。あの、8メートル。10メートルなんて分かれたから、死ぬかどうかって言ってたよ。マジ無重力だと。俺と聞かないや、久しぶりだったAbans.
見聞色ってやつね、今朝倉光雄とは売れたら言ってんですよね、こんな我が物がありとか言ってたもん、天狗を広げてるんですよ ね、 ね、ルフィのなんかあの何ですかね、ワンピースのさ見聞色とか言ってますね、見聞色やっぱり、ね、朝倉光雄どうだ、お前らの前に野沢翼とか光とかホリエモンとかいるわけじゃん、彼らがね、もうここにもいるだろうさ、前澤とかさ、前澤も前澤優作みんな会えない、出れないじゃん、ね、何だろう、触ってます、ノブさんでは、あ、コンちゃんと行ったんすか、モモちゃんさん、結局行ったんだ、